しい。何やってんのこれ。お泊まり会してんじゃないから、みんなでちょっと。X モーメントプレゼンツ頂点配信オリジナル企画、みんなで PUBG モバイルやってみよう。やってみよう。ゲット PUBG モバイル。スマートフォンやタブレット端末でプレイ可能な、最大100人で同時対戦するバトルロイヤル。さあ今回初登場、日向坂46から丹生明里さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。丹生明里です。意気込みはいかがですか？結構最近始めたばかりで緊張なんですけれども、ちょっと皆さんについていきます。みんな始めたばっかりだから大丈夫。あ、よかったです。そして今週のゲストはレイさんです。よろしくお願いします。さあレイさんは PUBG モバイルはどうですか？いやもう本当に私はパソコンで本当に1、2回しかやったことがないので、はい、本当に役立たずだと思います。いやいやいや、私もついていきます。皆さんに誰が先頭に行くんでしょう、これ。ちなみに、誰が先頭になっちゃう。藤森さんが。もう行くよ、みんな。あ、ちょっと待ってください。はい、みんな、目標を立てなきゃいけなくて。いや、もう始まっちゃってるから。いつもここバタバタしてるから、森ちゃん。目標じゃ一人ずつ言ってってください。女の子たちを誰一人いなくならせない。丹生さんはどうされます？あっちで死なないとかどうですか？レイさんはどうしましょう？いやもうやるからには一撃敗したいです。よし、みんな降りるぞ。まずはこの街を制圧するぞ。制圧だ。頑張りましょう。これチリチリに散って、チリチリ。さあ家の中に入るぞ。シャーペクター、敵はどう、いなそう。敵かと思ったらレイさんでした。あ、ごめんなさい、ちょっとよかったです。誰か撃たれてない？あ、やばい、敵っぽい人見つけたけど私まだ武器。どこ？タイ。みんな集まろう。タイ。ああ、タイだ。逃げる。それフライパンですね。一応フライパンも投げれるんですけど、あ、それでも殴り倒した方が早いですね。逃げます。あ、こんなに銃って見つからないの？森さん、銃を実は今持ってきて、その右下の UMP のマークを押すと、そうなんですよ、構えられるんですよ。このパイナンっていう場所は本当にマップの真ん中なんで、もう安全地帯も入りやすいですし、これいい選択でしたね。しかもここ安全地帯のど真ん中だから結構いいよ、ここでゆっくり探しても。あんまりこうスコープはね、お、なんか銃声したね。銃声しますね。してますね。行きましょう行きましょう行きましょう。強気ですね、結構レイさん。確かに近いぞ。近いですね。135ぐらい。あ、いた。あ、え、どこだ、あれ、なんか見えた。あ、いたいた。あ、ナイスです。あ、もうちょ、もうちょっと。やりました、やりました。ナイスです。素晴らしい。ナイス。いい感じですね。ダウンしてる。あ、ナイスです。すごいすごい。よしよし、いいチームだ、いいチームだ。何もできてません、私。すごい。あ、誰？レイさん。はい、つくばって。レイさん？レイさん、そんなところで匍匐してた、危ないよ。しながら上からめっちゃ狙い撃ちされるよ。あ、いやでもそれすごいいいですよ。え、プロもそうやって匍匐して物資を取るんですよね。すごい。それによってその物資を取るときね。そうですね、当てられないんですよね。なるほど。そうです、安全に物を渡れるんですよ。じゃあちょっと3スコでもつけちゃう。6スコとかあんま使わない。全員で。あれ、誰か隣、川の字みたいな。やばい。ここグレネード投げ込まれたら終わりだからもう。ねえ、何やってんのこれ。なんかお泊まり会してんじゃないから、みんなでちょっと。修学旅行の夜みたいな。修学旅行、やばいやばい。来てる。何？上にいるよ。撃たれたぞ。やばいやばいやばい。どこ？こっちだ。あぶ。いた。あれだ。あれだ。すごい。すごい戦ってる。いるよ。他にもいない？大丈夫？お？危なかった、今マジでみんなであんなやってる場合じゃなかったよ。ふざけてる場合じゃないですね、本当に。ここは結構いいとこ陣取ってるよ、これ。しかもアンチもいいよ。これは名指揮官なんじゃないですか。いたー。あ、閉じた。よっしゃ、よし、あ、ナイス、ニブちゃん。おお、すごい、一撃破。
藤森さん、かなり遠くの敵に当ててますよね。リコイルコントロールうまいですね。反動制御が。お？めちゃめちゃ当ててません？木の影に。え、な、え、もう藤森、え、どこで？これ、どんかつ。ありますね。あるぞ。あと3名です。緊張感が。やばいやばい、緊張感ある。緊張感ありますよね、これ今。いたいたいた、こっちにいた。どこですか、どこですか、どこですか。200。よいしょ、気をつけて、岩の影隠れながらね。はい、はい。横いるから。はい。あ、あ、みんなちょっと近寄りすぎかもしれない。同じ岩に入っちゃった。一つの岩に。あ、いた！いました、いました。275に。なんかめちゃめちゃアンチから遠いとこ走ってたけど。ですね。絶対あれアンチ外だよ。アンチ外ですね。ってことはこっちに来なくてはいけないので、待っていれば勝ちですよね。待ってれば。ちょっと待ちましょう。やったー。ちょっと引きがすごいですね。やったー、すごい。やったー。やったぜー。すごーい。やりましたね。どうでした、レイさん、やってみて。はい、初めて優勝できて嬉しいです。素晴らしい。そしてニブさん、どうでした。私も初ドンカツだったんですけど、あのアンチ外で死なないことを目標だったんですけど、もうアンチ外に行くことすらなかったじゃないですか。ずっといたもんね。本当すごくないですか。奇跡です。藤森さん、いかがでした。いや、あの約束通りね、誰一人欠けることなく女性たちを守り抜くチャラ男らしいいいプレーだったと思います。素晴らしい。今回もかっこよかったです。はい、すごい。やったさあ、X モーメントプレゼンツ頂点、今週誰を予想するは毎週土曜夜11時25分からテレビ東京で放送中です。皆さんぜひご覧ください。